あ、出ました。出た？はーい。はーい、行こう。警戒。マジで？え、わー、ブレーキがさ。うん。ちょっと待って、これ。いや、効かん。え、ブレンドさん効かない？クラッチ軽っ。あー、でもいいかも、これ、タッチ。あ、ほんま？あー、久しぶりレプソール、久しぶり、マジ久しぶりだね。わー、久しぶりですね、CBR レプソルちゃん。なん、グリップかっけ。クラッチがやっぱもう、超軽い。あー、よかったー。え、250かっていうぐらい、もう、軽く切れやすい。グリップがさ、手を添えとるだけでも、ギュッと持っとる感じ。あー、じゃあアクセルを開けやすくなったんじゃないですか。開けやすい。すごくバイクが軽く感じる。事故かなんか、わからんけど。事件？あ、これ前パトカーだった。ポリスメンが多いんですけど。いや、いいですね、六ダボ。六ダボやっぱいいですね。これはもう売ることないね。そうでしょ、だってレアバイクじゃんけね。売らんとってほしい、マジで。あー、天気も回復してきた。見たい景色が見れるかな。サスペンションを、はい、オーバーホールしたね。前後オーバーホールしてるじゃないですか、うん、乗り味が良くなっとる。すごく軽く感じるよね、バイクが。素直な感じがする。あ、いいね、フロントフォークがすごい、すごい良くなった感じがする、本当に。うん、私も乗ってみたい。この世の中で一番いいバイク、6だもん。2013年式？クラッチがね、重くて、電光が出たことで、エンジン形式一緒なんで、クラッチ流用できるんですよ。後見のクラッチ？うん。これが効いてるんだと思うんですよね。そう、そうですね。変える価値があると思います。ありますね。はーい。皆さん、おはようございます。こんにちは、こんばんは。マメチャンネルでーす。この陽気で3月、はい、下松の笠戸島っていうところに河津桜を見に行きたいと思います。なんかツーリングに仲間が増えました。二ケツです。左の人がさ、抜いた時に後ろの人に声かけて、うん、豆の方を指さしておったっけ。マジで、あれキジガイじゃねって言ったっ、ね、あ、そうだね。やっぱそうだね。そうなんだ。絶対そうだよ、分かっとったね。これほら、手振るようによ。はーい、抜いてこいじゃないよね。あ、もしかしてローソンに入るみたいよ。あ、じゃあ入ろうか。入ろう、奥入れようか。うん、あの奥行こうか。これでさ、完全うちの勘違いだったらどうする？え、声かけてほしいな。いつも見てます、ありがとうございます。すいません、これはもうなかなかレアな丸チャンネルの方なんで、すいません。ありがとうございます。いえいえ、受け取ってください。貼ってください。VMAX、 そうですね、めっちゃ乗りたかった一時期。あ、そうなんですね。たまたま2人乗りでから。びっくりした。ありがとうございます。ありがとうございました。いえいえ、ありがとうございました。わざわざ。はい、ありがとう。これクラブのマーク彫っとるんですよ。あ、そういうクラブ、ツーリングのクラブ作っとるんじゃけど。へぇ、今日はあれ来てないけど。あ、そうなんですか。なんていうリアルディールクラブ。え、こんなんとかも全部自分で作ったんですよ。あ、もうワンオフで。そうですね、こう機械の方の仕事しようって。すごい、すごいじゃんこれ。そうそう、すごい。ヤマタタカシって書いてある。かっこいい、かっこいいでしょ。へぇ、あー、視聴者さん、声かけありがとうございます。飛んでんな、ほら飛んどるね。右行く？え、気軽にこう声かけてくれるってやっぱいいことじゃん。いいね、嬉しかったね、めっちゃ。本当にね、フロントブレーキのタッチがね、うん、いい、すごくいい。まあ私はずっと前からブレーコだけどね。前の持ち主がワイヤーしとった？乗り味が全然変わった。だけど多分ね、サスペンションの効果はすごい大きいと思う、うん、だってもう10年やけんね。別バイクみたい。よかったなー、6ダボ。なんかスラックスタもいらんわーって感じがする。お、マジで？というか、わ、本当にこれまっすぐ走るようになった。あ、ほんまマジで。よかったね。全然違うんじゃけど、何が違うんだろうこれ、本当に。はい、山口県に乗りますよ。あ、乗ってみる？え、いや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 、マジか。まあ、乗りやすいね。ただあんまりやると指挟むぐらいまで来るんよ。あ、これでいいです。あ、クラッチ変わる。あるいはトーサーどう？トーサー、もう、あ、大丈夫っす。あ、これぐらいがいいです。おー、あ、いいね。あ、すごいクラッチがめっちゃいい。乗りやすいね。感覚がね、マジでね、軽くなったって雰囲気がない。わー、いい。これはいいじゃ
ないですか。これはさらに乗りやすいバイクになったね。うわー、バルさん似合っとるで。このね、クラッチとブレーキレバーって変えてどうなんて思っとったけど、違う握りやすい。全然違う。めっちゃ違う。後見のクラッチに変えたりする理由がよく分かった。これ僕だもか、これしっくりくる。しっくりくるよね。ブレーキすげえ。パンクラがくっそやりやすい。 10R より軽いよ。 10R の今クラッチやるより軽い。思った、なんかマイルドになった感じ。チンキンした感じはなくなった。なんかイメージがね変わったね。アクセルやっぱちょっとグリップちょっとツルツルだったよね、前のやつ。そうよね、握力がいったもんね。すごいいった、すごく力がいったけど、これ引っ掛けるだけですごくね、ダイレクトに私のこう意思を伝えてくれる。グリップも大事なんよね。大事なんだなと思って、微妙な感じがすごく伝わりやすい感じがしますよ。なんか寒くなるんかなこれ。ちょっと俺薄着すぎたかな。マジ？ダッサイ。ダッサイの工場？もしかして。私が見たい景色が見れたらいいな。どうか桜が満開で菜の花が綺麗なように。よいしょ。お、見えてきました。おー、あれっすね、踏切の先の信号だから。行きます。ちょっとね。あ、いいね。いいでしょ。いいね、カモメが。おお、すカモメじゃなかった。あ、カモメだったね。はい。何橋？いや、わかんない。笠戸大橋でございます。あ、そうなん。ありがとうございます。菜の花とね、桜がある。今見えた。見えたでしょ、黄色いの。あ、いいね、なんか。で、菜の花の前の辺に止めたいと思うんですけど、どうですか？いいですか？おぉ、来たぜ。今から来れるかどうか。16。マジで？びっくりした。そうなん。バイク興味ある？自分はそんなに。あ、そうなん。だってホンダ来とるもんね。
で、そこで左。